前が先手だ。三段の対戦チャンネル登録よろしくお願いします。さあ三七銀戦法よろしくお願いします。角交換してくれる、角交換できるだけで私は嬉しいとても嬉しい。うん、二歩使ってくれたらもうとても嬉しい、最高に嬉しい。ゴリゴリ金よろしくお願いします。ゴリゴリ金できたらもう有頂天。さあ今日もまとまりのない話をしていくスタイルでよろしくお願いします。5-5-1角打ち、ないな、ないね、ないですね。よし、この形あんまり好きじゃないですね。この角打ちの隙がすごいありそうで怖い。交換はちょっと嫌です。2分30秒。引いてみよう。千日手、千日手きた。でもついとくか。難しいですね。もう一回銀上がってみましょうか。次ぶつけてきたら、何これ、角で飛車引いたら終わるくない？終わらないか、終わるわけではないか。これフルロマスとどうなるんですか。飛車引いては多分香車走ってくるのかなとか思ったりしてあれなんですけど、なんかこうこの辺から行くとどうなるんですか。これ取るとなんかある、取るよ、取った。わけわかんない。取ると、おお、そういうことかこのような手も1分30秒、このような手も気づかない感じね。いや桂馬で取るとあんまりよろしくないな。飛車走ってくるもんな。ちょっと微妙か。角じゃない、飛車引いてみるか。なんでならずなん強者打つとなんでならずなんですか。全然わからん、間違えた。あ、間違えたはあるな、多分な。これ取るぞ、打って走って、これ飛車取って大丈夫なの、これ取れる、これはいいんじゃないか。そうね、お前には楽すぎる相手だったようだな。角打ち案外難しいのかな。でもまあ角打って対処が一番相手的には忙しいのかなと思いまして、5八角と対応させていただきました。ということでこんな変化もあるということが分かりました。ありがとうございました。三段の対戦チャンネル登録よろしくお願いします。さあ右四間飛車よろしくお願いします。角道開けてくるくるってことで、対居飛車ですね。よし、ゴリゴリ金よろしくお願いします。玉上がろう。これ行きたいな。これ歩突きあるんですよね。行ってみる。あ、金寄る、金は寄っとこう。これで行こう、行きましょう。てい、金寄りの効果は4九飛車打ちを防いでる感じですね。
同飛と取っても OK よっていう感じですかね。まあ金を上げるとか歩を打たれるとまあ落ち着いた展開になるのかなっていう感じですかね。あ、これはこっち一方的に飛車を慣れて OK じゃないですかっていう、そういうお話ですね。うん、これがいいのか悪いのかで言うとよくわかんないんですよね。まあとりあえず6五歩突きがあるんですよね。同金も同竜も取りにくいっていう、なんで寄るしかないんですけどっていう感じ。まあ初見でこれをやられたら迷うでしょうね、かなり。だから迷ってる隙に時間切れを狙っていく、そういう戦法です。なんと姑息な、なんと姑息なんでしょうか。馬を作りに行きましょう。うん、少しずつ有利を広げていくと。まあ香車取れたらラッキーですね。うん、2分30秒で、まあこれは歩を取っとくんかな。でどうするかですね。これちょっと桂馬打っときたいですね。桂馬打ちでいいかな。うん、これで4五金とかいう手もありそう。うん、4五金良さそうですね。次4五金やろう。これは同桂もあるけど、同桂したら強者取るよってことか。ならば避けてもいい気もするが。2分、夜、うん、お相手飛車の打つ隙がなさそうなんで、こっちはちょっと攻めに転じとく。うん、これもと、これも別になんだよな。桂馬なってもいいですけどね。桂馬なるか香車取るかなんですけど。1分30秒。桂馬なりがきつそうですか。これで、うん、角成りは取っといてきついんじゃないかな。あ、そうですね。次はもう少し腕の立つ相手を当てんといかんの。ありがとうございました。2ラウンド勝った対戦、チャンネル登録よろしくお願いします。さあ試験飛車よろしくお願いします。よし、角道が開いた、角道が開いたぜ。よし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 、2つつけた。これは対居飛車ゴリゴリ金が火を吹く時が来ました。よろしくお願いします。さて、とりあえずは囲っていこう。囲います。端歩はいいんですよ、どうでも。さあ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 、なんかない、ないか。いや、こっちはついとこうかな。なんか9号角とか9号銀とかそういう手が発生しそうなんで、これでいい形ですね。相手は玉頭ポイントを稼ぎに来たと。ちょっと銀で曲げてみる。でもう一回銀上げてみる。やりすぎか。2分30秒歩ついて
角打ちか。そうしよう。一旦はこの手取ったら7一角打ちでどうっていう感じですね。だから多分取ってこないと、うん、これ取らなかったらこういう手があるんですけど、あるんですけど、ちょっとこれ危ないな。飛車が危ないな。叩きの歩、飛車が危ない気がする。大丈夫かな。あ、それならいいんじゃない。それならいいわ。それならさ、こっち的には交換できたからいいんじゃないでしょうか。ただどっから攻めていくか、と金で攻めていくか。ちょっとなんか後々駒不足になりそうなんで節約していこう。あ、桂馬くれるのはありがてえ。桂馬くれるのはありがてえ。これはよくわからん。取る。角打ちは合わせでいいんじゃない。合わす。なんすかこれ。やられた、もしかしてやられたか。あ、それならばちょっと一回避けるわ。いや、でもエンドレス風違うな。ちょっと嫌な感じですねこれ。そうね、そういう手も嫌ですね。こっから飛車打っとくか。なんか5筋に効かしとこうみたいな。え、避けていいっすかこれ。避けちゃダメ。危ないかな。30秒。ちょっと危ないか、避けるのは。桂馬でいこう。まあ、下から歩打ってくれたら全然いいんですけど、まあ、この人は攻め将棋の方ですかね。避ける、避ける、下に避ける。これ引く。あ、引いたら負けか。取るしかないわ。あー、やばい、全部裏目に出てる。でもこれで攻めが止まったんじゃないですか。だから一回受けないといけないんじゃないです。どうなんすか。受けてく、受けてきた、受けてきたか。いや、なんかこっちとしては桂馬を渡すと大変なことになりそうなんで、桂馬をうかつに渡せないんですよね。つうことはどういうこと。つうことはよ、つまりどういうこと。こんなの、とりあえず金から剥がしていきましょうか。とりあえずね、とりあえず金を剥がすのが先決かな。桂馬渡すと2号とかが残っちゃうんで、ちょっと嫌な感じなんですよね。これはどうしたらいいんだ。これはどうしたらいいんだ。どうしたらよかったんだ。やめて。30秒。やめて。あー、その桂馬痛いな。いや、ちょっとこうしとこう。ちょっと受けないといけないわこれ。厳しい、非常に厳しい、非常に厳しい状態。20秒。ちょいちょい、わかんねえ。わかんねえ。なぜか受けに回っている。助けてくれ。ちょっとよくわかんねえ。よくわかんねえわ、もうわけわかんねえわ。好きにしてくれ。え、なんなんこれ。引くとどうなるんですか。引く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 。いや、でもこれ詰まないから勝ちじゃない。金取って、金取りからの勝ちじゃない。10秒。いや、やばいやばい、ちょっとわかんねえ。桂馬渡しても大丈夫ね。とりあえずこうしとこう。
とりあえずこうしとこう。怖いから金打っといて、それで各地、あーこれを竜取れるからこれで OK。 まだ時間切れ。ひどい将棋じゃった。ありがとうございました。